近に終わらせようか。いざ尋常に成ファーストフローズディバイド。幕下であるな。カチャ幕下ここだ。今のは惜しい。それで終わりだ。今のは惜しかったな。それで終わりだ。運が悪いのはお互い様。ゴールデンセカンドクローズディバイド。今のは惜しかったな。相手が悪かったな。ミンゴールデン。風が騒がしいな。あっちがお相手するんや。ファーストクローズディバイド。それで終わりだ。今のは惜しかったな。俺の一部だ。運が悪い。セカンドクローズディバイド。合わせるかい。今の方向だ。今のは俺。それでミンゴールデン。ああ、もったいねえ。今のは諦めてなきゃ勝てたかもしれない。